目のデイキャンプをやっていきます。一通り設営が終わって今からお昼ご飯を食べます。サーカスだと乾かすのが大変かなと思って今日は日和のパップ風テント2で切ってます。ちなみに今日来てるのは無料のキャンプ場で事前に市に申請すれば使えるところに来てます。もうこんなにびしょびしょです。すごいカッパ着てても何の意味もなかった。洋服は濡れてないけど。私のお米の炊き方というか水の量なんですけど、メスティンのこの水の量入れたら、失敗したんで第一関節まで水を入れるとちょうどよく炊けるみたいなのでいつもそうしてます。それからは一回も失敗してない。美味しく炊けてます。30分ぐらい出します。もう本当はストーブを持ってきたんですけど、新しく買ったやつ、タセコのこの間紹介したやつを持ってきたんですけど、オートキャンプじゃなく市で運営してるみたいな、ただの広場みたいなとこで駐車場まで遠いので、雨も降ってるしここまで持ってくるのがちょっと大変なので、ここまで今寒さ感じてないので今日は車にあるけど、使いません。ここは気温13度ぐらいなんですけど、雨も降ってて寒いんですけど、上下ヒートテックワークマンで買ったやつに着ててすごいあったかいです。あと上着もワークマンで買ったやつ、ちょっと後ろがこういう素材になっててダウンのアウターなんですけど、すごくあったかいので今年の冬は釣り時しそうだなって思います。では焚き火の前にノンアルですが乾杯。あ、これ美味しい。お酒そんな好きじゃないんですけど、お酒でもうその梅酒はすごい好きなので、お酒飲むって言ったら梅酒飲むんですけど、美味しい。普通に梅ジュース、マミジュースか。ベタでつける、忘れちゃったから。すっごいいいお肉を買ってきたので鉄板で焼いていきたいと思います。ツイッターでいただいたので、そのいただいた鉄板を使っていきたいと思います。こちらの鉄板を使っていきたいと思います。よいしょ。今回のこの鉄板はもので試作品となってます。結構厚みがあってしっかりしてるので普通の鉄板よりも
ていきたいと思います。さあ雨が強くなってきてます。撤収がちょっと心配。線で切りづらいけどインゲンを焼いていきます。あ、ちっちゃく切りすぎた。揺れる。ソーセージ焼いていきます。大丈夫。熱いし見えるこれねえ。セミまみれで穴を食べれるよ。これ食べれるもん。と温度だね。いただきます。おいしい。何日っていうお肉を買いました。常陸牛です。少ないから凍ってる。ちょっとダメだ、巻かないと。ちょっと解凍させます。あ、すげえタプタプしてる。ちょっと待ってよ。まさかはい出た水たまり。落とした。下味をつけていきます。調味料は全部この中に今日は入れてきました。お茶を入れていきます。すごいね。このぐらい、私の手のひらくらいのサイズだから持ち運びもすごい楽だしコンパクトだしソロキャンプにちょうどいい。いい感じ。イチボと何かの間にあるお肉なんだっけ、後で調べて載せます。ナイス。
か。あとは持ち帰ろう。ごちそうさま。